中国上海での感染対策が一段と厳しさを増しています。おととい隔離施設に入れられたばかりという日本人から話を聞くことができました。このスノコの上にいわゆるこのマットというかシーツというかこの非常に薄いものしかなくて硬いところで寝る。上海市で働くこちらの日本人の男性は11日夜、上海市当局から陽性者と同じ時間に飲食店にいたとして仮設の隔離施設に入れられました。検査結果は陰性でしたが7日間は隔離され、この間自宅に戻ることも許されないということです。中国では16日から始まる共産党大会を前にゼロコロナの成果を強調するため引き締めを強化していると見られます。